松山の夜の街を探索しようと思います。なんかあるね。なんかどこの帯かな。こっち。あ、そうっす。あっちのやつがあんまり落ちない。あ、そうなんですか。路地裏のめっちゃ気になるけど。行ってみます。何もですか。立派な。すごい、これなんか遊郭みたいな。遊郭っていうか、この作りが、ほらほら。水の稲葉さんの。もしかしてこの近く通りにあるんじゃない。あ、かもしれないです。実家があるかもしれないです。ちょっと待って。稲葉。はい、どうもこちらです。今日はね、あ、こっち、こっち行きましょうか。はい、行こう。今日はね、ちょっと津山の夜の街を探索しようと思います。このちょ君衆つけてね、はい、ちょっと行きたいと思います。まあでも津山には結構ね、知り合いもいて、そうですね、ちょっと怖い系の人もね、怖い、ちょっとね、ちょっとビクビクしてるんですけど、うん、さっき電話したんですけど。そうね、このなんか洋館な感じの建物が何なんですかね、これ。この津山不思議か。あ、でもこれ結構剥製とかで結構有名な、うん、あ、そうなんですか。うん、でもあ、でもこれ英語で見たら、はい、津山ミュージアム・オブ・サイエンス・エデュケーションだから、要はこの科学的な教育のためのなんかそういう、はいはい、まあ日本語だったら不思議って書いてるけど、でもそういうことなんだろうね。なんかあるね。ありますね。なんか、みかん多いよ。あ、試食用です。食べてます。大丈夫です。試食なんですけど。でもみんな、なんかさ、なんかさ。You can… あ、おいしいですよ。You can try… 書いてある。サンプル、トライアサンプルオブディスオレンジ。へえ、どこの帯かな。コーチ。あ、コーチ。へえ、我がフォークさん。あ、美味しいですね。美味しかったです。味、あの、味濃いかな。ああ、あっちのやつがあんまり美味しくない。あ、そうなんですか。あ、愛媛のですか。大きいのは美味しくないな。あ、まあそうですね。でっかいやつは、ちっちゃいのがやっぱり美味しいですね。はい、またちょっとやります。はい、はい。小さな親切運動を進める町、そういうような、ちょっとなんか町っぽくなってきましたね。うん、ちょっとね、どうしようかな、渡ろうかな。いやね、ちょっとここが多分一番栄えてるところなんですよね、多分ね。あ、なんかあるね。ありますね。なんか岩国みたいな。ああ、岩国のところどころにあるっていう点々とね、ちょっと岩国駅の名前。あ、モデストってところなんですよ。前行こうとしたら、ダーツやってるんですけど、あのダーツでその行ったことあるんですよ。あ、そう、その店なんです。そうなんですよ。サテライトですよ。なんだろうね、これサテライトって。協定なんですかね、やっぱサテライトって。なんなのね、イオンモールみたいな感じ？なんか、あ、集合体じゃない？もしかして。そういう。あ、なんかカラオケあったりとか。ああ、なるほど。専門名物。ああ。味よしの横綱なんですか。どんなんだろうね。いや、まあ、ぜひ、気になる方は、あの、朝。叩いてみてください。そうですね。あ、でもなんか。ありますね。ありますね。商店街。うん。え、何これ。フリーマーケットがある。なんかこういうのめちゃめちゃ多いね。ここあるし、こっち側もあるし。うん、ちょっと路地裏のめっちゃ気になるけど。路地裏、行ってみます。なんもないで、絶対。恵比寿通りとか。なんかバー。結構バー的な。こじんまるのバー。うん。すごい、これほら、
こんな中に立派な何ここ、何だそれ、ジャスラックって書いてある。へえ、こんなんあるんや。え、なんでこれ、ちょっと謎だね。ちょっとね、なんかこれかね、ちょっと独特の、すごいですね、こうなんかね、これだけ電気ついてるんだろうね。これ恵比寿横丁っていうか、ああね、イルミネーションとかね、もうね、綺麗に。あー、でもこれクリスマス冬だなっていう、クリスマスですね、ほんとね。なんかその商店街ずっと行ったら、なんかショッピングモールに付き合ってる天満屋が、天満屋もうここで行き止まりだよね、要は。うん、ここでやっぱ買い物とかするんですかね、やっぱね、うん、これすごい気になったけど ね、このここがすごい、あの、うん、ミニタリー系のここすごいですね、ショッピングフィメットがこれは全国一緒だよね、こういうところはね、まあ要はもうこの辺にあるっていう、そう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 、はい、商店街の路地を覗き寄ると、まあ割とこう電気がついてない、目立って目立ってますから。あとここあの奥にも路地の奥にもあったり、こっちもありますけど、ね、まあここから行って商店街行けると、ああ、でこのあるね、このビルの向こう側、向こう側にもある。わかりました。ちょっと行ってみようかなと思います。すいません、お騒がせしました。向こうの辺に。向こうの、ね、結構なんかその散らばってるって言ってたんですよ。そのキャバクラとかそういうのが。なんでそのキャバクラあんのかな。わかんないけど、なんか散らばってるみたいな。あの飲めるところが結構散らばってるっていう風に言ってたんで。路地の方にあるみたいな。大丈夫なんか、飲めるって言ってなんか焼肉屋とかいろいろなんか言ってたけどね。まあちょっとなんかね、あの、見えますか、イブって書いてあって、なんかやってんのかな。でもやってないと思うんですけど、多分なんかここら辺にあるんかなみたいな思って。あ、こういうとこ。でもレベル的にはやっぱこういう、そうです、音なんかな。あれ犬か。え？よくできた。ちょっと出来率が黒かったね。わからない。うん、ほんまに。あ、本当だ。本当に吸い込まれていく。あれやってるわけだ。シャガールとかなんか。メリークリスマス。ケーキだ。めっちゃレトロなんだ。いいおじいさんがしてそうだね。うん、メリークリスマスって感じ。結構ありますよね。そう、本当だ。あ、ここもあるね。ここもなんかあります。スナックとかね。やってないですね。うん、そうね、やってないよね。もうやってるとこはやってるけど、いや、すごい、これなんか遊郭みたいな、遊郭っていうか、この作りが、ほらほら、ね、ほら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 、ここになんかおばあちゃんとジョーがいて、そう、ちょっと、ね、歴史的なね感じでね、すごい遊郭っぽい。ほんまや。すごい、お店やってるやん。あ、そうですね。まあね、これ津山の人からしたら、あれがやっぱり、ね、なんて動画なんだと。
こんなつまらん動画とか思うかもしんないけど、やっぱ岡山からしたらね、したら、あ、行っちゃおっかって、面白いかもみたいな。そうですね、そういうディープスポットあるから行こっかみたいな、なるよ、鴨川のミリタリーショップあるし、はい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 、ね、まあ、田舎というか、まあ、岡山自体が田舎だけど、まあこういうね、いい場所もあると。そうですね、なんか、昔ながらじゃないですけど、ちょっとまた変わった感じで。あれ？さっきと一緒じゃん。え、これさっきと一緒なんですか？さっきと一緒だね。え、似てるね。あ、違うと思います、ね、ああ、違うか。絵が独特な絵だ、本当に可愛らしい絵だね。ね、すごい、なんか方がもう鮮魚系のあれなんだろうね。ちょっとね、これビーズの稲葉さんの、もしかしてこの近く通りになるんだね。あ、かもしれない、実家があるかもしれない。そうなんですけど、稲葉さん、稲葉さんの探せある。だからでもこっから、この場所からかなり遠い感じで、そうですね、あの実家があるっていう、うん、だからちょっとね、こっから行けることはできない、また別番でね。そうです、よし、タイミングいいね。え、スピーカー流してるね。ビーズじゃないんだ。いや、いけんなんだ。いけですね。もう一回。おいしそうですね。ペーペー使います。ねえ、ペーペー。なんかあれだよね。多分、薬局新地とかそういう感じだったね。そしてね、薬神地、いや絶対そうだから。甘いですか？熟女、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 屋敷の跡ですかね。へー、武家屋敷ってことね。そうですね、武家のね。だからその津山城の城下でね、こういう構えがあったところだよね。あー、新聞、新聞系、新聞社、あ、昔のあれなんだよね。ね、っていうわけで国旗踊りに、もうね、あれだよね、もう秋だから干し柿でかいな、でも、はい、はい、皆さんご視聴ありがとうございました。というわけで今日のね、津山夜の街はこれにて閉幕です。はい、またね、引き続きこの津山っていうのは特集していこうかなと思いますので、また皆さんご視聴よろしくお願いします。それでは失礼します。ではでは失礼。裏番スピチューブ始めました。普通では上げられない動画、未編集の動画を主に上げてます。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。